仏壇の奥から職場の若い女性から聞いた話です。ある晴れた健やかな朝、台所から味噌汁のいい香りが漂って、外にはスズメの鳴き声がチュンチュンと聞こえていました。朝のテレビはニュースを伝えており、今日も一日初夏のカラッとした天気であるとのこと。家族は全員テーブルについて、彼女は配膳の準備を済ませ、襖を開け、隣の部屋の仏壇にお水とご飯を備えようとしました。襖を開けて隣の部屋を覗いてみたら、仏壇の奥から一本の腕がまっすぐ前に伸びていました。テレビを見ていたお母さんはこちらを振り返って、あら、お腹が空いていたのね、と。彼女はそこから数分間記憶が今でもありません。助けて。俺が小学校一年生だった頃のこと。今考えてみると夢だったのかもしれない。でも当時の俺にはとても恐ろしくて、今でも正確に覚えている。7月の夜のことだった。珍しく突然目が覚めたんだ。夜中の三時前くらいに。小さい時からテレビの怪談ものとかそういうのは好きだったんだけど、もともとビビりだった俺は夜中に目が覚めてしまっただけですごく怖くて、なんで目が覚めたんだろうなんて思ってた。その当時は父親と母親と妹と俺の四人が十二畳間のそれぞれの布団に寝ていて、当然俺以外の家族は寝ていた。それを見てとりあえず安心してもう一度眠ろうと思って目を閉じた。だが目を閉じて間もなく声が聞こえてきた。助けて、みたいな女の人の声が。俺の家は国道に面して立ってはいるが、夜は非常に車が少ない。最近でこそ近所にたくさんマンションができて、コンビニやらファミレスやらができたことで、夜ごと騒がしいところではあるが、当時の夜は静かで、人なんてほとんどいなかったはず。でもそんな声が聞こえてしまって、俺は完全に恐怖で目が覚めてしまった。しかも声は止まるわけでもなく、何度も何度も庭のある方から、助けて、助けてと呼んでいるんだ。俺が寝ていた部屋から障子を開くと廊下があって、すぐその向こうが庭だったから声はとても近かった。俺はあまりの恐怖に目を閉じじっとしていた。耳を塞いでも声が聞こえてくるので本当に怖かった。でもしばらくして声が消えた。俺はほっとして少し落ち着いて、とりあえず隣にいた父親を起こそうとしてみた。父は警察官という仕事柄、泊まりの日も多くて、緊急の際にも起きることができる体になっているはず。なのだが、なぜか起きてはくれない。仕方がなく、
その向こうに同じ布団で寝ている母親の元に近づこうと、自分の布団を出て、母親の方に向かおうとした時だった。父親と母親の顔の間に、もう一つ、見知らぬ女の顔があって、笑ってこっちを見ていた。俺がその存在を確認すると同時に、その女と目が合い、助けてよ、と言ってきた。本気でビビったのを覚えているが、俺はそれから意識がなくて、気がついた時には、布団の外で寝ていた。いつも通り、朝6時に目が覚めていた。とりあえずその時は、夢だ。これは夢だ、と思うことにした。両親の間に人がいたなんて言えないし。しばらくは夜中に怯えながら寝ていたんだけど、それからは何もなかった。でも、あの時は本当、死んだかと思った。夢かもしれないけど、でも、夢だとしても、本当にリアルで怖かった。焦げ臭い。友人の A 君は2階建ての家に住んでいました。ある日 A 君の家に遊びに行くと、 A 君がなんか焦げ臭いと言い出しました。私は何も匂わなかったのでそう伝えたんですけど、しばらくの間焦げ臭いと何度も言っていました。私が帰るとき、A 君が玄関まで送ってくれたんですけど、その時何気なく上を見ると、2階の窓から A 君がこっちを見ていました。目の前にも A 君。2階の A 君はとても穏やかな表情でした。でも私はなんとなく怖くなって、何も言わずにその場を立ち去りました。それから何日かして、A 君の家は火事で燃えてしまいました。あの2階も燃えてしまいましたが、幸いなことに一人の怪我人も出ませんでした。同調する人形。私の実家には日本人形がある。それは私の小さい頃の姿を写して作ってもらった人形。こいつがなかなか不思議な人形で、私の髪型は昔からずっとおかっぱなのだが、私が美容院に行くのを怠ると人形の髪も伸びる。私が髪を切り揃えると人形の髪も短くなる。糸目の人形で、瞳は入れていないはずなのだが、一度睨まれたことがある。これって、まずいんだろうか。ドライブ。私の姉の話。当時車を買ったばかりの姉は毎晩のようにドライブに出かけていた。その日も地元の軽市を出て国道140号を走って A 峠に向かった。軽市から峠まではだいたい1時間ほど。なんということはないドライブのはずだったのだが、その日はいつもと違って、やたらと事故が多い。約30キロほどの間に3件もの事故。しかも、どれも車がぐちゃぐちゃだったり、おびただしい量の血が流れていたりと、ひどいものばかりだ。その時点で、
なんとなく嫌な予感はしていたらしい。峠に入ると、どこかがおかしいことに気がついた。最初はなんだかよくわからなかったのだが、メーターを見てみると、80キロも出ている。あれ?とは思ったものの、なんとなくブレーキを踏みたくはない。どんどん気持ちが焦ってくるものの、体は動かず、足が冷たくなってくる。何が冷たいんだろうと足元を見てみると、姉の両足は半透明の白い手にしっかりと握られていた。